先月打つってのは早くっていう言葉は分かんないけど、まあ、年末まででしょうね、普通なら。で、前原さんそう言った途端に前原さんの選挙主義がおかしいって誰かが後ろから指すという怖い世界ですよ、政治はね。みんな知ってるんですよ。もうみんな戦時であることでみんな知ってるんですよ。出すんですよ。まあ、で、前原さん黙っちゃいましたけど、汚い世界ですね。あの人も相当いい人ですけど。で、いうことになったので、小石さんですね。小石さんは妖刀ですよね。顔からしてそんな感じなんです。野田さんは自分は死んでもいいと思って、命かけで国を救おうと多分思ってたと思うんです。今でも思ってると思いますが、お前、選挙を引いるんじゃないぞって小石さんに言われてると思うんですね。やってみろと、どういうことか。300人のうち200人が路頭に迷うんだよ。それでも、江東の党首かと言われたら、やばいでしょうな、普通の人だから。小泉さんだったら構わないって言うでしょうけど、野田さんなんか普通の人がぐずぐずしちゃいますよね。というようなことで、国民が犠牲に取られそうになってましたね。だって、私国際法案の公社だから、私国際ってのは毎年毎年特別法を作んなきゃ出せないんだから、それをやらなかったら、11月の末にお金なくなっちゃうんだから、ね。どうすんだってことは冗談じゃないですよ。アメリカが財政の賭けとか言ってるけど、それより前に日本の賭けが来ちゃう。で、安倍さんはさすがに大人になりましたね。認めてやろうと。国民のためだ。あれみんな評価してやったらね、いいんです。選挙にはやるか必ず勝つんだからね、ゆったりと構えて、ただ早い方がいい。小石さんにやられてます。まあ、そんな状況ですね。一種のインパスで、ただまあこういう話いろいろあるんだけど、消費税はいいんだけど、消費税をですね、今みたいな時に消費税上げたらどういうことが起きるかって言って、やっぱりマイナスの効果ですよ。世界に対してね、財政規律を回復しようという決意が示せますけれども、やっぱりマイナスだらけですよね。ですから、消費税も社会保障も何もかも、すべて、日本がもう一回成長すれば全部、元が取れるんです。で、成長はっていうと、これまた菅さんがちゃんと成長戦略っていうのをね、菅さんはね、TPP の成長戦略を全部やるべきこと全部言ってるんです、あの人。中身は何もやってないけど。だからいい人なんですね。別に一人で一国の政治ができるというふうな感覚でいたのが間違いですね。つまりかわいそうにいい人と付き合ったことはないんです、あの人。だからまあ残念ですけどね、いい人ですよ、もともと。だけど、ということで、成長戦略というのは菅さんの時に2010年6月に書きました。それからまた翌年も書きました。で今度は大震災があったので再生戦略という形に書き直されて、で野田さんは全部その前任者たちの思いを背負ってるんです。沖縄問題も国民改革も消費税も全部前任者たちの残してるんですね。あの人らしいものは何一つやるチャンスがない。でも頑張ってますよ、その人だからね。いいと思います。まあ選挙さえ早くやってくれればもっといいと思いますけど、ね、小石さんが風でも言ってくれるのかな。で、形成改革ですからね、ということで、成長なんですね。で、今、5回ぐらい書き直した成長戦略は再生戦略と称して、皆さんご覧になった方もいると思いますが、内閣府のホームページをクリックやるとバッと出てきます。ぜひご興味があったら読んでみてください。これが日本の生命線に握りますのでね。私は成長戦略は、小泉さんの補佐官で事実上の補佐官であった時もありますし、5年間もお手伝いしましたし、今度のやつも、まあね、ちょっと本当は言いたくないけど、菅さんが何にも仕事しなかったんですよ、副大臣の時に。で、福島の現場さんが困って、ちょっと相談に見られたんですね。で、いろんなことして、まあ、じゃあ、私がじゃあ、原案書きましょうって書いてあるから、10ページから。12月31日に出たんですが、見たらね、私の書いたのと似ても似つかないから、お前あんなの書いたのかって言われて嫌なので、今まで言わなかったですけど、今日はもう時効だから言っちゃいますよね。なんか、ひどいのが。で、それからずっと書き直されて、ただその当時のものとそんなに変わらないんです。どんなことが書いてあるかっていうとね、皆さん、ちょっと今度、ご興味が多分あるはずなので、読んでみていただきたいんですよね。こういうこと書いてあるんですよ。グリーンイノベーションで環境大国になる。ライフイノベーションで健康大国になる。気
金融立国でアジアのセンターにある国際立国で、日本を開放する、農業は6次産業を育てて出産業にする、労働が気の毒なので居場所と出番のある国を作りトランポリン型の労働市場を作る、これ聞いただけで妙だなと思いません？で実は何回入っていくとね、まあね、あなた方一体何やってんですかってねいう感じで、野田さんはここまでは細かく口出せませんから忙しいし、なんだっていうと日本のこれら全部のなんですか、頭書き名前がいいんです、ネーミングがいいんです。いやおかしいのはトランポリンでちょっとふざけてるんですよ、ごめんなさい。項目はその通りなんですが、本来こういう問題を全部妨げてきたなんていうんだろう、近年の日本社会特有のなんていうんだろう、まあ私はマフィアと言ってますけどね、なんだろう、権力、それからお金、人間その他を支配しているいわゆるパワーストラクチャーがあるんですよ。そこが全てを悪くしてるんです。そこに切り込まなければこんなものはね効果持てないんですよ。ただそこに切り込んだらどういうことが起きるかというと、お役人さんだったら、今日はお役人さんの大先輩がたくさんいらっしゃいますけど、多分まあ役人生命あっちもよしなんでしょうね。だから役人は現役役人にこれかけてやっぱり無理なんでしょうね。で書いた人はみんな役所辞めてますからね、オンデルなり辞めさせられたりしてるので、だからそういうのに触れないで、上だけなぞってことになっちゃうんですね。これじゃ成長するはずがありません。で今日皆さんに申し上げたいのは本論に入りましょう。本論に入って根底から直すと日本はものすごいパワーを持ち得る可能性を山ほど持ってるんですね。その話を今日はしたいと思いますね。解決策の島田でございますから、講談はそれでいきたい。でなぜそういう前出しになっているかというと、例えばグリーンイノベーションと言いますが、これオバマさんの言葉です。で日本は今から40年前に経産省を主導してサンシャイン計画というのを作った。このために太陽光パネルから風力から技術は全部日本発なんですよ。世界最先端に行ったんです。ところがいつの間にかここが領職を断たれたんですね。しぼみました。でおそらくこの領職を断った人たちは原発マフィアだったと思います。まあ一番最初に原発を抱えて推進した方は正力松太郎先生、フィクサーですよね。それから大工院の中曽根康弘先生、すごかったですよ。だから確かにこのおかげで日本は高度成長したんです。ただ大きな問題を起こしましたね。この前中曽根先生のところに新しい太陽光エネルギーの団体があって、私も幹事やっておりますから、先生にお言葉をいただきながら、ああこれからは太陽光の時代だねなんておっしゃる。やっぱり素晴らしい大工院を取る方っていうのはそういう人なんですね。昔めちゃくちゃに原子力進めた人はね、原子のの字もない。そうでないと大工院はもらえませんよ。人生の達人ですね。あれは一つの美学ですよね。もう昔風見鶏とか、今はそんなものよりはるかにでかい規模でガーッてやりますから、そうですね。でこれは原発マフィアが全てを抑え込んでどんどん持ってきた。しかも国民に欺瞞、嘘をつきまくったんですよ。これをはっきりさせなきゃ国民はね、原発って信じようがない。私の本音は今50基稼働可能な原発は最大限再稼働して、日本経済のために使うべきだと思います。ただ国民がものすごい疑念を持っているので、これを払拭するために、当局者政策関係者はもう全力でやらなきゃいけないけど、実はやれるべきことを15日はやってないんですよ。だから国民は納得できないんでしょう。そうすると日本経済は自滅しますよ。ただそのまま長いことをずっとやっていく必要はないんでですね、原発は当面の間は再稼働しなきゃいけませんが、できるだけ一刻も早く自然エネルギーでそれに代替すべきだ。これ40年50年かかるよと原子力マフィア言ってますけど、とんでもない。私は頑張れば20年か15年できると思います。だったら偉いじゃないかっていうのはこれから申し上げたいと思いますね。そういうことを一切書いてないんですよ。グリーンイノベーション、太陽光で国が明るくなるみたいなことしか書いてない。ライフイノベーションというのは日本は医学が進んでるんだからね、これでもって国民健康にして健康されてるなんでちょっと待って、40年ぐらい前まで日本は確かに世界で最も優れた医療国でした。
健康保険証を1枚持ったら全国どの病院に行っても同じような医療が得られるというのは、まあ、開発途上国ではありえない、先進国でもないんです。日本だけです、こんなのを達成したのは。ところが今はどうだ、赤ちゃんを持ってするご婦人が病院に回されてるうちに赤ちゃんが死んじゃったとかね、田舎に当事者が全然いないとかね、3時間待って3分医療とかね、いろんな病院が8割は赤字になって倒れそうだとかね、どうしたんだと、ね、それで政府がやるべきって一番やられてないのは情報化なんです。意味を説明しますけど、韓国の大統領は大統領令で情報化4年達成しました。日本は20年かかってもほとんどできてない。特に病院の中は情報化してますよ、ほとんど。ただ病院から支払い機構に請求書を回すところが紙なんです。紙が13億枚です。それを8000人のおばちゃんが読んでる。そのおばちゃんたちは自治労の職員です。だから手がつけられないで止まってるんです。ですから日本は全く医療の合理化、コスト削減、適正化ができない。その問題にメスを入れないで何が健康大国か。金融立国だってそうですよ、ね、アジアの中心、ちょっと前まで東京が中心だった。それはなぜシンガポールだ上海で移るんですかと。東京の市場を使いにくいからと税金が高すぎるからですよ。しかも証券税制ひどいじゃないですか。ね、もうお金の縮めろっていう体制になってる。他の国はそうやって堂々と流れてると中心になるって基本を考えなさいよと。ね、そんな証券市場のコンピューターの問題じゃないんだ。やっぱり税制ですよ、これは。何やってんのと。そこへ突っ込めば役人は全部クビになりますので、突っ込めないからこういうことになる。で国際立国 TPP 一つに入れないで何が国際立国だ、きれいになってますよ。農業は詳しく申し上げますけど、6次産業っていうのはね、もう野菜作物作るのは1次産業、おせんべいに加工するのは2次産業、流通するのは3次産業、それを計画してファッションにつけてどうぞ6時だって言ってるんですよ、適当に。そうすると、農家が全部介在して6時まで行けば輸出できるって、まあそれはね、落語の話じゃないけど、もうちょっと真面目にやってくださいよと、これ本能言えますか、これですよね。それからね、若い人をひどい目に遭ってる今若年失業140万人、フリーター400万人、アルバイトしかつけない人、ニートといって、訓練も教育も何もかもなく家に引きこもっている人8万人、それからワーキングプアと言います。フルタイムで真剣に働いてるけど、家族を養うことすらできない人が今、日本に1900万人いるんですけど、そのうち900万人は若者なんですね。合わせると1400万人の若者が訓練がない、安定がない、希望がない、健康がない、ひどい目に遭ってる、ね、でそういう労働市場を前提にして、居場所と出番を同じ国を作るって、どこつついてそういうことが出てくるんだ、不真面目としか言いようがない。トランポリン型の労働市場、トランポリンって、ね、内村君ですか、なんかね、冗談じゃない。だから、変でしょ。私ね、この本に書いた。今日役人の大先輩いらっしゃいますから、一つ若いのに価値入れてくださいよ。自分の職業を落としたって言うべきことを言えと。ね、堤さん、さっきからそれで皮膚公開してるね。昔はお役人でも職を落として叫ぶ人がいた。今みんなね、自分が嫌だよっつってるからね。それ中にはね、K さんという人が大阪の何件か駆けつけてますけど、通産省の方です。私、あの人も全部読んで、おかしいな、公務員改革に一生懸命取り組んでたら、はしごがされた、だからもう、うちの省は信じないっつってね、大阪行っちゃうわけですね。私ね、おかしいな。だって役員だってサラリーマンですよね。サラリーマンっていうのは組織の人でしょ。組織に入って仕事したら、毎週はしごがされるっていう覚悟が必要じゃありませんか。ダメですか。ねえ、どっかの常務が、会社にやったらもう敵方に歪まれていくわけでしょ。それが役人、サラリーマンの人生じゃありませんか。ね、一つ発発だったろうって無言を起こしたら、これ使えないですよ、こういう人は。まあその辺の人ばっかりね、正論の人が最近少なすぎますね。ということで、これもね、ということでね、皆さんとじゃあ最後にこれ考えましょう。さあ、それではね、まず原発問題ですね。原発問題はね、今、私は原発はね、2年前まで日本の総電力の3割が原発だったんですよ。で電力の消費量というのは、日によって落ち着いてみると、こう違いますけど、この波打ってるのは全部火力発電。原発は岩盤の 30% ですよ。不動の電力。これがなくなったらね、
それはね、ロシアかなんかから足元見られて、ものすごい高いものが追いつかれてますからね。で世界からも日本はね、CO2 出したってもダメだと言われてるわけでしょ。冗談じゃないですよ、原発再開しなきゃ。ね。だけど、国民はね、信じられない。なぜか。それは原子力マフィアがいけないんですよ。こう言ったんですよ。日本は技術は最高、管理は最強、もう間違いのない国である。スリムワイル島はね、あれ、総裁だったんですよ。それからチェルノブイリも実は安全装置を変な揮発したないことになったんですね。日本は確かに日本はそういうことする人はいないんですけど、だから安全基準の安全審議で中越地震が来た。で柏崎刈羽っていうのは世界最大の原発です。9個ですからね。でショックで止まりましたよ。だけど別に刺したりしてない。ご覧に日本すごいだということで開発途上国南日本原発を引き出してたわけです。で2年前のエネルギー計画では、経産省のエネルギー計画では、今54基あるのをですね、まだ10何基か増やして最新式をつけて、2030年には 52% を原発移動にするって歌ってたんですよ。それはだから中曽根先生、正力先生からの直線上で高度成長、延長線上、国民はそれ信じて大丈夫なんだよね。ところが、福島の事件があって、何を我々は聞かされてたんだろう。そして全部嘘じゃないの。国民は思っちゃったわけですよ。これ騙されたらね、疑念が深まりますね。どういうことだったかというと、こういうことです。M 級がドーンときた。あのショックで原発が止まります。非常電源も12基のうち11基が止まった。で、沸騰水型だから中ブンブン電力使って回して冷やしなきゃダメで、止まればもう高温になります。だから止めようと思って、非常電源につないだら12基の10基しか動いてなかったらつないだ。さあ、ほっとして海を見たら、堤防は6メーターで、地盤は10メーターなのに、海が15メーターだった。ドーッと来ちゃった。ね、なぜ15メーター6メーターだったのかというと、51年前にチリ地震というのが来た。これ日本列島全部襲いました。遠くから来るからね。波の高さ 4.5 メートル。だから皆さん、防災はチリ地震でできてますから、半世紀前。みんな6メーターのところだったんです。ところが、女川の原発、東北電力、これは全然そういう被害を受けてない。なぜか。地盤が 13.8 メートル、その上に13メーターの堤防が、つまり27メーターの高さで防護できるようになった。なぜかというと、お亡くなりになった社長が、1000年前にそういうのが日本に来たという古文書があるじゃないかと。上半地震ですね。で確か15じゃなかったかと言われてるんですね。それで、それに耐えるのを作ってたんですよ。というふうに考えれば人災じゃありませんか。ねえ、なぜそういう徹底的に調べてやらなかったのか。イージーなことをしたのか。やられたんですね。それでオペレーターしかし頑張った。波に持ってかれたけど、バッテリーがある。でバッテリーにつないで8時間もです。で電話して東京からトラック70台来たんですよ、発電機積んで。なんと結果は1台も使えなかった。ね、コードの長さが足りない。ソケットが合わなかった。消防署だって毎週訓練して、それやってなかったんですね。なぜか、理由があるんです。ね、コードの長さって普通の長さなの。だけど、あのような事件が起きれば、500メーターぐらい以上近くに近寄れないですよ。そんなものは想定しない。そんなものを用意するってことは、そういう事故を想定することになるから、世界中の人は見てますから、日本でやってることは。世界に向かって日本の原発は危険があるということを示すようなものではないか。だから、訓練一度もやってないんですよ。だからそれやってる。ちょっとひどいでしょ。ロボットが入らなかった。日本はロボット王国じゃありませんか。ね、なんでブラジルが入らないのか。ロボットはですね、人工頭脳です。人工頭脳に放射線が当たると異常反応すると言われている。で、実際、例えば、はやぶさのような宇宙探査機がですね、ものすごい放射線来てますから、宇宙船が。あれは常に異常反応しちゃうんです。だから17分に一度リセットしてるんですよ。何年間も。それで帰ってきたんですね。ということがあるもんだから、その研究を日本はしてない。なぜしてないか。11年前に JCO という東海村の会社がですね、核燃料爆発なんてこれやって2人焼け死んだ。直ちに通産省は30億円のお金を下ろして、2つの大学に頼んでロボット開発を始めたんだ。それなかでもできるように。ところが、数ヶ月も経たないうちに圧力がかかってやめろ。終わったんだ、このまま。ね。そんなことやってたら、そういう事件があることを世間に示せるものじゃないかって話だと思います。教授たちは涙がくれて、そうですね。で、千葉工大に小柳先生という、もともと工業高校の先生がいます。ロボット研究所の副所長です。この人はもう熱血漢で、日本製のロボットがなぜ入らないって調べまくったら、データが11年間全くない。消されてた。こ
これ大変だっつうんで、から東芝のコンピューターが来て、原子炉内の同じ放射をつけてですね、何百回テストしたらね、大した防護装置いらないってことが証明されたので、彼のロボットが6月15日に入ってるんです。これ見てわかりますかね、嘘つきなんですよ、原発マフィアは。嘘で固めてるんですよ。よほど利権が入るんですよね、この人たちは。誰がマフィアかというと、そういう利権に近い政治家の先生、それから経産省には保安院という役所がありますから、あれは不安院というのが正しいです。それから渡辺院長と聞かれてましたけど、あれデタラメ院長っていうのが正しい。そういう人が寄ってたかってるわけですよ。それから当然もそうですけど、他の会社のこともそうですが、こういう人が寄ってたかって利権をむさぼってるわけですね。それは全部嘘つくわけですよ。理性になったのは国民じゃないか。だから信じないですよね。じゃあどうするのね、ここで解決策の仕方です。まずやるべきことは、シビアアクシデントマネジメントルールとなります。これは想定外と思われる重大事故のに対応するルールです。これ国際標準になってる。東電も持ってるんですけど、翻訳が間引きされてます。だからこれをちゃんとやる、ちゃんとそれに基づいてやる。それから東電の場合には原発と本社のコミュニケーションがすごく悪い。で本社は総務企画の人しか選ばれない。原発は武漢ですからね。ちょうど戦争中の、海軍軍令部と、なんですか、機動部隊みたいな違いですよね。ものすごいギャップがあります。だから偉くなっちゃうんだけど、それはやっぱり直されないんですね。情報の共有。それから訓練はもう毎日ある。それとも毎日確かめる。とんでもない事故を想定しながら何千メートルの高度を張るとかいろいろで、それから高圧線が通りましたんで、高圧線も二重三重にお金かかりますよ、当たり前ですから。それから非常電源は今全部海岸にある。東電の中でもあんなところにいたら津波が来るんだ。なぜかというと、日本列島はですね、過去100年の地震の歴史を調べますと、地震の頻度が170倍なんですよ、日本列島。でみんな海岸になきゃ津波でやられるに決まってるじゃないですか。だから急いだんですよ、経済成長。オイルショックが来たんで。中曽根先生、正力先生が頑張って、どんどん急いで、確かにそれで経済成長した。だけど、ものすごい危険がそこに残されてる。それを一切国民に言わないで安全だ安全だって言い積もったのが、私はこれは本当の犯罪だと思います。だから国民を納得させるには、その首謀者たちが国民の前で手ついて謝らなきゃいけない。僕は野田さんが沖縄行くっていうから、素敵な鳩山先生に沖縄一緒に行って手ついて謝らせろって言ったんで、いや、それはできない、私が言いますから、あなたやったらダメなんだと。とうとう鳩山さん行かないわけですよ。だから沖縄の人が怒った手が起きないから、関係なくコスプレかなんかにやっちゃったりしてる。ね、やっぱりね、本当に人を騙した人たちが謝ってくれると思いますけど、それから何をするかというと、マニュアルを作り、情報を共有化し、それから、実地は全部30メーター津波来る可能性あるって言われてるなら30メーターで盛りつつして頑張ってやれじゃないください。お金かかりますよ、何兆円か。いいじゃないですか。それからもっと言うと、50機も使えるはずの原子炉のうち30数機は40年前になんです。で、不透水も加圧水型もそうですけど、ものすごい圧力の中を高圧の蒸気が回るので、細管ですね、細い管が劣化するんですよ。で、1年に一度取り替えてますけど、それはもう相当ボロボロになります。でね、あなたがトラックの到達いつのですかって40年前だったら怖くて乗らないでしょ、みんな。だから最新式に変えなきゃいけない。そうするとどうかっていうと、大森のオーマっていうのが最新式ですから、モデル全部変えたらいいじゃないですか。いくらかかるか。私のざくっとした直感では20兆円かかります。昨日も野田さんにビデオでそれを話して、明日ぐらいアジア行くとき、飛行機なので読むそうですけど、見るそうですけども、消費税 7% 上げたら20兆円になるんですから、それを全部原発安全対策に使います。国民の皆さん理解してくださいってなぜ言わない。そういうのはメリハリのある政策というものですよね。やってみたらいいじゃないか。ね、冷温停止だって。冷温停止ってのはね、あれは制御棒を入れて静かに停止するのを冷温停止っていうんだって、中が溶けてボロボロになって、温度が近くなりましたって冷温停止はいかない。チェルノブイリだってもう26年経ったってまだなんか燃えてるんですよ。あれ100年か200年かかりますよ。そういうものなんですよ。なぜって原発ね、例えばプルトニウムというのがあります。再処理すると出てきますが、これの半減期いくらか知ってますか。2万5000年ですよ。普通のウラン核燃料に使うウラン135というのが半減期が4億5000万年、239に至っては45億年。地球の歴史は地球物理学で46年しか6億年しかないと言われている。
地球ができるはるかに前に存在した宇宙で最も危険な物質を悪魔の火を人類は手に入れて原爆を作ってしまった。でそれを原発に使い、がん治療に使ってる人は結構ですけども、そういうものだってことをまず最初に国民に言いなさいってことですよ。安全なんて嘘をつかないで、一度壊したら大変なんだ。だからさっき申し上げた20兆円ぐらい使って安全対策を取る。そうすると事故の確率は1万分の1ぐらいになっています。ただこれでも事故がなくなるということはないんです。よくテレビのコメンテーターが、でもね、絶対安全ってことはないでしょう、だから危険なんですってバカの点数がいるからきっとしたい。世の中には絶対安全なことはないんです。ね、だって、そんなこと言うんだったらあなた方、自動車乗りませんかってそういう人に聞きたい。乗ってるじゃないですか。自動車はね、安全安全って頑張ってるんだけど、毎年ね、運動減りましたよ、被害者は。6000人死んだんですよ。原発で死ねとは言わない。だからそういうものだと、人生ってな、そういうもんなんだ。リスクだらけで毒だらけでどこ歩いていくんだ。それでもね、今日も一日生きていけたらよかったねって思えるんだろうと。それが人生観ですよね。だからその時から選挙が絶対落ちるから、世の中で正しいこと言うのは島田郎だけになっちゃってるんですけど、私は選挙には立ちませんけども、その通りということです。ただこんなことをずっと続けていいわけはない。ね、ただ原発は最後までなくてないんです。なぜかというと、これあらゆる技術開発の元になってるんですよ。安全保障の元にもなってます。これを日本がストップすると、もうこれ国際的な枠組みが崩れちゃうんですよ。ですからね、ごくわずかでの実験の戦略ぐらいを起こさなきゃいけない。研究開発続けなきゃいけない。もうそろそろ原子力工学やる学生さんがいなくなってますからね。いなくなったら日本はアウトですよ。そういうことも考えなきゃいけない。ただ、まあ、90何%のエネルギーはできるだけ早く再生可能エネルギーに持っていくべきだ。再生可能エネルギーというのは6種類、7種類ありますね。水力、それから大水力と太陽光と風力と地熱と、バイオマスと、それから波力ですね、波ですね。で、これらはね、今の石油石炭原発っていうのは数十年の埋蔵量しかない。オイルシェアは150年ぐらい続くと言われてますけど、それでもその程度で限定的です。太陽から降り注ぐエネルギーを使ったもの、7種類のものというのは、太陽は少なくともこれから150億年は続くだろうと言われてますから、まあ、再生可能というものです。で、それはじゃあどうするんだというとですね、太陽光のものは、ね、お金かかるし、下が真っ暗になっちゃうし、使えないよというのは原子力マフィアが言うことです。例えば、福島の第一、のですね、100万キロワットを作るためには、東京の23区内の山手線内全部真っ暗にしなきゃいけませんよって言って、それはもう事実です。そういう方法でやるなら。ただ、この山手線の内側っていうのは、猪苗代湖と同じですからね。そう考えると、どういうことが起きるかというと、実は、ものすごく可能性がここはありましてですね、こういうことが言えるんです。地面が塞がるっていうけど、私は今度この書いた本の中に書きましたが、べったりやら地面塞がりますよ。それから地面ってのは凸凹ですから、こういうふうに置くことないで歪みが出る。これ20メートルぐらいのね、ポールですね、要するにゴルフの練習場、ああいうのをね、何万本も立てて、私のこの本に書いた内容は、青森県から千葉県まで何万本立てて100キロにわたり、幅3キロぐらい、ダーッとすのこ型に太陽光がすると下まで全部光きますからね。それでやるとどういうことが起きるかということですけど、まあ、専門家たちが言ってるのを聞きますとね、こういうことを言ってますよ。工作放基地が1010平方キロメートルあるんです。これだけでも6700万キロワット太陽光出せる。その他に工場団地、五民小部長、河川、鉄道の測地、道路の測地、高速道路の測地、そういうものを全部使うとですね、少なくとも95基分ぐらいの、原発相当の電力が出せる太陽光が出るんですよ。それから風力は今、デンマークはですね、今35%風力です。で2030年には 50% にすると言ってる。あそこは遠さが本ですから何千本という風車が立ってるんですね。で風車っていうのは振動を出すから陸地の国に嫌がりますから海の国です。で日本は深いからダメだって言ってる。とんでもない。日本は造船立国なんですよ。何千メーターのメガフロートを何十機も10キロ20キロ沖に浮かべればですね、ここに1万機も2万機も風車なんて立つ振動も来ない。そこを養殖場にも使える、漁場にも使える、いろんなものに使える、ね、そういうのをやったらいいじゃないかということですよね。それから地熱っていうのは日本は世界で三大地熱王国なんです。火山国ですから。ニュージーランドは今 75% 地熱と水力です。あと、7%
なんですかね、ニュージーランドは2025年、あと十数年ですね、90% まで自然エネルギーにして、もう石油は一滴も使わない国になるそうです。やればいいじゃないですか、日本なんかね。で、地熱っていうのは、うまく活用したら日本の電力の半分ぐらい出せるんですよ。で、ただ国立公園だから作れないと、その発電所をね、で北海道に1基、九州に3基しかないんですが、私は本気でやるなら法律変えたらどうと、国立公園を。国立公園とは地熱発電所があるところを言うって定義してる。みんな賛成の人拍手。そうすると温泉の文句ですよ。温泉どうして、温泉はね、地熱発電所から安定的な運用をもらえる。別に補助も何もついてないんだからね。でそれやらない人には温泉業者の資格を剥奪するって、そのぐらいのことやればね、もうそれだけだって日本の電力を完璧しかないね。やれること山ほどある。これものすごい勢いでやれば、私40年、50年かかる。おそらく10年ぐらいで全部できますよ。そしたら実験炉と宣言炉だけ残して、